それじゃあ葉月ちゃんも起きたことかにから早速葉月ちゃんの特訓を始めていくかに。よろしくお願いしますなのぽん。ねえ、特訓をするのはわかるんだけど、何をするの？葉月ちゃんを鍛える特訓といえばやっぱりこれしかないかにね。葉月家に代々伝わるこの特訓、舞踏演舞、他に舞踏演舞、ポン。真似しないの？ってこれってやっぱり。そうかに、援護くんと戦っていくかによ。やっぱりポンたちはこれしかないのポン。そうみたいね。で、今回は何と何で戦っていくの？そうかにね。葉月ちゃんにはまず現状よりもまだまだ強くなれるってことを知ってもらいたいかにから、ローゼラム刀とクルボ刀で戦ってみようかに。望むところなのポン。絶対にポンが勝つのポン。その生きかに、とりあえずその根拠のない自信、へし折ってあげるかに。ちゃんと特訓してね。さあ葉月ちゃん準備するかに。お姉ちゃんにかかってきなさいかに。約束したのポン。何をかに。お姉ちゃんを助けるって約束したのポン。そうかにね。だからポンは絶対に勝たないとダメなのポン。それではローゼラム刀フェタル5、コルボ刀フェタル5での火力検証を始めていきましょう。よし、気合い入れて頑張っていくのポン。手塚みお姉ちゃんのためしっかり稽古していくため任せてなのポン。さて、しばらくの間動画投稿をお休みしていたこともあり、かなり遅れた今さらな火力検証ですが頑張ってやっていきましょう。今回戦っていくのはトレイニアにいる援護くんに最大限のブーストをかけた一番強い援護くんです。また装備関係が強くなったこともあり、以降はフォトンブラストを打たない方針でやっていきます。そして久しぶりなので改めてお話しすると、もちろん火ダメージはゼロで戦い、援護くんの大技の回数を合わせて検証をしていきます。それでは今回の火力検証の装備などを見ていきましょう。セットしているクラスはポンもアニモブレイバースレイヤードのポン。使用する防具は2人ともエイネアマビダを3つ装備しています。特殊能力は以上の通りです。合計の打撃威力は2人ともプラス 266.5% です。だいぶ高くなったかもね。ポンはどんどん強くなるのポン。使用する武器はポンはローゼラム刀プラス90フェタル5を装備しているのポン。潜在能力は時の式、威力プラス 36%、P8 テクニックの威力がプラス 5% なのポン。髪はコルボ刀プラス90フェタル5を装備しているかに。潜在能力ハリシーの方、威力プラス 41% かに。気になる点はローゼラム刀とコルボ刀の潜在能力の違いが討伐タイムにどう影響されるのかという点でしょう。さあ、そろそろ来そうなところ。来たポンの連続攻撃。こっちも来たかに。もうなかなかやるポンね。髪は葉月ちゃんより強いかもよ。これくらいどうってことないのかに。そんなのやってみないとわかんないのポン。それがそうでもないのかに。葉月ちゃん潜在能力をよく見てみるかもよ。これだとポンは気がついたかもね。そうかに。根本的に火力はコルボ刀の方が上なのかも。これじゃあどうやっても髪には勝てないかもね。でもこれもいい勉強かに。勉強？ポンはこれで何を勉強したらいいのポン。それは後でじっくり話してあげるかもよ。今さらのこの火力検証で学ぶもの、それは刀の特性かに。刀の特性そうかに。これからも刀を使うならこの特性は絶対知っておくべきかもよ。悔しいけど分かったのポン。とここまで2回かに。続きはまた後で。かに。おっと、はずがに様が今援護くんを倒しきりました。葉月ちゃんも今援護くんを倒しきりました。これは予想通りの展開といったところでしょうか。やっぱりこうなるかもね。悔しいのポン。それでは結果まとめてお話ししていきましょう。2人ともお疲れ様。負けたのポン。負けたのポン。分かっていたこととはいえ少し気の毒だったかにね。分かってもらうために必要なことだったし大丈夫よ、葉月ちゃんだし。意外と手厳しいかにね。それじゃあとりあえず今回の結果を見ていきましょう。今回はというか今後はしばらくこの援護くんと戦っていくことになりますが、トレイニアにいる援護くんに最大までブーストをかけ、火ダメージゼロで援護くんの大技を2回に合わせ、ローゼラム刀フェタル5とコルボ刀フェタル5とで火力検証を行った結果がこちらです。ローゼラム刀装備の葉月ちゃんは2分48秒、コルボ刀装備のはずがに様は2分43秒でした。5秒。
5秒の差って何の差なのポン。特殊能力での威力上昇値は同じポンから、攻撃力が3違う。そこじゃないかに。はずきちゃん、攻撃力が3違うのは別に関係なくはないけど、今はそこじゃなくて潜在能力の方ね。そうかに。さっき潜在能力をよく見てみるように言ったかによ。つまりこれで合ってるポン。そうかに。それで合ってるかによ。じゃあ今回の火力検証って、そうかに。はずきちゃんは PA 以外は威力プラス 36%、PA は威力プラス 41% で攻撃に対してかには常に威力プラス 41% で攻撃していたってことになるかにね。そんなのずるいのポン。武器の潜在能力かにがら仕方がないことかに。でもこれで大きなことが分かったかにね。ポンにはさっぱりなのポン。かに、はずきちゃん。この火力検証で分かったことは、刀って PA ばっかり撃つ武器じゃないってことなのかに。そうよね。PA をたくさん打つならもう少しタイム差が小さくても良さそうだし。でもそれが今すぐに大事なことなのポン。そうね。今すぐに大事なことではないかもしれないし、今後も必要にはならないかもしれないけど、つい最近 EX 特殊能力が追加されたわね。今回の装備にもついてたのポン。その EX 特殊能力については思うところがあるから詳しくは今度お話しするとして、仮に今後追加された EX 特殊能力に PA の威力を上げるけどそれ以外の威力を下げるなんてものが追加された場合に優先度は高くないかなって思うかな。あくまで仮のお話だけどね。つまりかにはずきちゃん、刀って PA 主体で攻撃する武器じゃないってことかに。特にガードをたくさんしてからのガードカウンター、その後の次元斬っていう流れが主流かによ。ガードカウンターも次元斬も PA じゃないポンね。だね。今後はどの攻撃にどの効果が乗るのかっていうのも大事になってきそうだね。ということで話は大きくそれてしまいましたが、最後に DPS も見ていきましょう。援護組んだ運中は不要点内を連打するため潜在能力の PA 使用時の威力アップの効果は載っています。だいぶ近い数値の DPS が出ていますね。ですがしばらく戦っていると DPS に差が出てきました。この DPS の差が討伐タイムの差となったということがわかりますね。ということで今回の火力検証のまとめです。刀という武器は PA 主体で攻撃していく武器ではなく、ガードカウンターや次元斬を多く使って攻撃していく武器以上になります。今後も刀を使っていくのなら必要な知識かと思いますので、ぜひ覚えていただければと思います。かに、はずきちゃん、これで少しは刀については分かったかに。なんとなく分かった気がするのポン。それは良かったかに。それじゃあカニからご褒美をあげるかに。受け取ってくれるかに。ご褒美くれるのポン。わあ、なにこの尻尾かわいいのポン。ありがとうなのポン。喜んでくれたみたいでよかったかに。それもそのカチューシャと同じ寝具かに。大事にしてほしいかに。わかった。ありがとうなのポン。よかったね、はずきちゃん。やっぱり体を動かした後のアイスは最高かにね。ほんと美味しいのポン。ねえカニちゃん。どうしたかに。ポンのお姉ちゃんってもう一人いるのポンよね。そうかに。オタクの神はーちゃんがいるかによ。それがどうしたのかに。今頃何してるのかなって。ポンたちと一緒に戦ってくれないかなって思ってるのポン。そうかにね。それは会って話してみないとわからないかにが、それ以前に居場所がわからないかによ。それにあのはーちゃんかに素直に協力してくれるのかも怪しいかに。でも葉月4姉妹全員が揃わないと絶対ハスママは倒せないって。そうかに。それほど強力な相手なのは間違いないかによ。じゃあこれからはーちゃんを探しに行くのポン。そうかに。そうしようと思っていたところかにが、その必要もなくなったみたいかに。あれを見るかに。誰かいるのポン。あれがそのはーちゃんかによ。来ちゃったのポンみたいかにね。あれだけ反対してたのに協力してくれないのポン。少なくともあの時はカニ気が変わったかもしれないかにから直接話してみるかによ。最後のお姉ちゃんと話してみるのポン。